機をメーカー定価の 45% 引きで販売しております。はい、ポーホース、どうも、ロミンです。やばい、夢の室内パーク違うかでもね、室内でスケボーできるからね、室内パークじゃないですか、違うかはい、買ってきました、ベニヤ板ね、超薄いやつ買ったんですけど、まあでもね、全然いいでしょね、ちょっとこのビールがね、動けば、だけどメキメキ言ってるから、なんかすぐなんか割れちゃうかな、ね、分からんけど、はい、持ってきた時にもう木くずが結構ね服についたりとかして、何回もやってったらねボロボロになっちゃうかもしれないですけど、はい、これで僕はマニュアルをねマスターしたいと思いますね。止まってマニュアルは本当むずいですからね。ちょっとね、それはこれもう全然できない。本当にこう体幹を強くしないといけない。全然できない。むずい。いや、すごいよね、止まってできる人。だ、体幹鍛えられるんですね、たぶん。あ、でも、ちょっと分かってくるかも、やってると。いや、もう一個ね、高いやつあったんですけど、そっちが良かったかな。ね。まあ、これも研究ということで。あれ？夜やったらうるさいかも。あれ？ああ、ちょっと練習だな、これ。いや、ちょっと、はい、今日もですね、朝、材木行って練習してきました。ね、今は、マニュアルと、あとこの前りょうさんに教えてもらったバックサイド50-50、まあ、ちょっと低いやつから練習したんですけど、やっぱり
一人でやってるとね、恐怖心がちょっと増すんで、ほんとちょっとずつですけど、はい、まあやってます。はい、もうね、でも日々の練習にね、ちゃんとこういうね、練習ができるから、マニュアルとかね、50-50も練習できるからいいっすよね。はい、はい、ということで今回はですね、パブくん、パブくんね、福岡にいなくて熊本に住んでるんですけど、わざわざね、熊本からこっちの材木公園まで来てもらってね、はい、撮影、今回もね、3本撮りか4本撮りぐらいして、はい、なんで今回はちょっとオーリーなしで段差を上がる方法5選紹介させていただきます。あのパブくんね、オーリー不要系のトリックすごい得意なんですよ。だからちょっとなんかないって聞いて、はい、5個紹介してもらいましたんで、はい、やっぱオーリーはね、むずいからね、なかなかね、初心者ですぐね、オーリーで段差を上がるってむずいと思うから、はい、まあその代わりにこの5つまあだったらもしかしたらすぐできるかもしれないっていうことで、まああまりにハウツーっていう感じじゃないんですけど、まあこういうトリックがあるよっていう感じで、まあ見てもらって、はい、参考にしてください。ノーズ上げてテールを上げるコツは集中ということで、集中も大事なのですが、ポイントは段差に差し掛かるまでにスタンスを整えることですね。ちゃんとノーズとテールに足があるようにしてください。ボンレスのコツは領域展開。領域展開は関係ないのですが、ボンレスのハウトゥーはいろいろ出てますので、まずそれを見ていただいて、段差を越えなきゃいけないので、ちゃんと進行方向に飛びましょう。じゃあそのなんかノーコンプライ風なやつのコツは何ですか？伸びろ！もう！特に伸びる必要はないのですが、後ろ足で弾いて反対の手でキャッチ、それを止まった状態で練習をすれば比較的簡単にできると思います。エンドオーバーのコツは何ですか？やっぱバイブスですね。バイブスは大事かもしれませんね。パブ君のエンドオーバーハウトゥーがあるので、説明欄にリンクを貼っておきます。さっきのジャンプしてキャッチするやつはどんくらい難しいの？ベイビードンくらい。泣いてはないんですけど、ポイントは前足がキャッチの邪魔にならないようにジャンプすることです。スムーズにできたらかっこいいと思います。はい、ご飯のお時間でございます。はい、昨日ですね、ちょっとレオさんからですね、引っ越し祝いでお肉を、いろいろいただきまして、はい、ですね、まあ焼肉です。本当にシンプルに焼肉、しかもいいお肉なんですよこれ。霜降りのついた、いや一人だとね絶対買わないんでね、いやありがたいです。レオさんありがとうございます。いただきます。なかなか食わないですからね、やっぱり焼肉スタイルがいいですね。
ただきます。うまい。脂がいい感じにうまい。はい、どうでした？参考になりました。オーリーなしでも段差を上がる方法5選。まあでもスケボー始めてね、もう数ヶ月とか経ってる人だったら分かると思うんですけど、まあね、知らない人もいると思うので、いやちょっと自転車買いたいですよ僕。クルーザーで移動もいいんですけど、あの帰りがね、あの太ももがつったりとかしてね、結構大変なんですよね。